أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr ni genki usare tittanode kyomo soregas suzukimasu. Amraul Asad no ense ni tsuite sugino yoni no berarete imasu. Sei yogensha wa doyobi ni Ohod kara modotte kimashita. Nichiyobi no asa Fajr no jikan ni natta toki Hazrat Bilal wa azan o hapeoshi soshite swatte sei yogensha ga soto ni dete kuru no machi hajimemashita. Sono aida ni Hazrat Abdullah bin Amr bin Auf Muzni wa sei yogensha o sagashi nagara soko ni kimashita. Kare wa tachiagatte sei yogensha ni sugino yona news o知らせました。つまり彼が自分の家族から帰っている途中、マラルにいたとき、クレーシュはそこに宿営していた。マラルはメッカに向かう途中でメディナから28マイルの距離に位置する場所の名前です。そして彼はアブ・ソフィアンと彼の仲間たちがこう言っているのを聞きました。つまりあなたたちが何もできなかったのだ。あなたたちの人々が彼らに害を与え、つまりイスラム教徒に危害を加え、彼らを苦しませたが、それなのにあなたたちが彼らを破壊せずに彼らを話したのだと。彼らの間にはまだ多くの偉大な人々が残っており、つまり不信者たちはこう言いました。それらのイスラム教徒の中にまだ多くの偉大な人々が残っていて、彼らがあなたたちに対して対峙するために集まることができるので、私たちが彼らの残った人々を根絶するために戻るべきだと。サフワン・ビン・ウマイヤが彼らにこのことを禁じ始めました。つまり彼が不信者たちの間に座っていて彼らを禁じ始めこう言いました。ああ、私の民族よ、そのようにしてはいけません。なぜならばそれらの人々がすでに戦争を戦ってきたので、戦争に取り残された人々も今あなたたちに対して彼らに加わるのではないかと私は恐れています。したがってあなたたちがすでに勝利を得たので帰るべきです。なぜならばあなたたちが再び戻った場合、あなたたちが敗北を受けるのではないかということを私は恐れるからですと。そこで聖預言者はハズラト・アブバカルおよびハズラト・ウマルを呼び出し、サハビであるムズニが話したことを彼らに告げた。彼ら二人は聖なる預言者よ、敵が私たちの子供たちを攻撃することができないように私たちは敵に向かって前進するべきだと申し上げました。聖預言者は朝の礼拝を終えた後、人々を召喚しました。そして聖預言者はビラルに向かって次のことを発表するように命じました。つまり、アッラーの使徒があなたたちに敵に対して出ることを命令する。そして先日、戦争に参加した人、つまり、オホドの戦いに参加した人だけが私たちと一緒に出かけるべきだと、聖預言者は前日から結ばれ、まだ開かれていなかった自分の旗を求めました。そして聖なる彼はその旗をハズラト・ビラルに与えました。ハズラト・アブバカルにそれを与えたということも述べられています。いずれにせよ、イスラム教徒のこのキャラバンがメディナから8マイルの距離にあるハムラー・ウル・アサドに到着したとき、多神教徒たちが恐れを感じ、メディナに戻るという彼らの意図を諦めてメッカに戻りました。バヌ・ナズィールの遠征。これはヒジラ歴4年に起こった。聖預言者はサハバの小さなグループと一
一緒にバヌナジールを訪れました。聖なる彼がなぜそこを訪れたかについて様々な伝説があります。したがって、ある伝説によれば、聖なる彼がバヌ・アミルの殺害された2人の償いを受け取るために彼らに行き、ハズラット・アブバカル、ハズラット・ウマルとハズラット・アリを組んだ約10人のサハバが聖なる彼に伴っていました。そこについてから聖預言者が賞金について彼らに話したとき、それらのユダヤ人たちは、アブルカシムよ、先に食事をしてください。それからこれについて話しましょうと言いました。その時、聖預言者はある壁の近くに座っていました。ユダヤ人たちはお互いに共謀し、あなたたちがこの人を滅ぼすのにこれ以上の機会を得られないので、私たちがこの人から救われるために、誰がこの家の上に登って大きな石を彼に投げ落とすことができるかを教えてくださいと言いました。そこでユダヤ人の首長の一人であるアマルビン・ジャハシはその責任を受け取り、自分がその仕事をする準備ができていると言いました。しかし同時にサルマ・ビン・ミシカムと呼ばれたユダヤ人のもう一人の首長がこの意見に反対してこう言いました。このことを絶対にしないでください。神に誓って言います。彼はあなたたちが考えていることについて知らされるだろう。私たちと彼らの間に条約があるので、これは約束を破ることになると、それからその人が上に登り、聖預言者の上に石を投げるためにそれを落とそうとしたときに、聖預言者が天からそれについて知らされ、神はユダヤ人が何をしようとしているかについて彼に警告しました。聖なる彼はすぐにその場所から立ち上がり、何か用事があるかのように仲間たちをそこに座ったままにして、自分が急いでメディナに向かって去りました。メディナに着いた後、聖預言者はハズラト・モハンマド・ビン・マスラマをバヌナジールに送り、あなたたちが私の町、つまりメディナから出て行ってください。なぜならば、あなたたちが図った陰謀は反逆であったので、あなたたちはもう私の町に住むことができないというメッセージを送った。聖預言者はユダヤ人に10日間の猶予を与えたが、彼らは拒否し、自分の国を離れないと答えた。このメッセージを受けた後、イスラム教徒は戦争の準備をし始めた。すべてのイスラム教徒たちが集まった時、聖預言者はバヌナジールと戦うために出かけました。ハズラット・アリは指揮を持ち上げていた。聖預言者は彼らの砦を包囲し、誰も彼らを助けるために来なかった。聖預言者がバヌナジールに向かって前進した時、イシャーの礼拝の時、聖預言者は自分の仲間の10人と一緒に自分の家に戻ってきました。その時、ある伝説によれば、聖預言者はイスラム軍隊の指揮をハズラット・アリに与えたと述べられています。しかし、別の伝説によれば、ハズラット・アブバカルがこの名誉を与えられたと述べられています。一方、聖預言者が彼らを厳しく包囲し続けたので、神は彼ら、つまりユダヤ人の心にイスラム教徒の恐怖をもたらせました。結局、彼らは聖預言者に武器以外のラクダに乗せられるものを何でも持っていくことができるという条件で、彼らが追放されることを許可するように、そして彼らの命を許してくれるようにリクエストしました。聖預言者は彼らのその条件を受け入れ、そのリクエストを容認しました。ある伝説によれば、彼は15日間彼らを包囲していたと述べられているが、いくつかの別の伝説によれば日数の違いがあります。聖預言者はアンサーの許可を得て、バヌナジールの遠征によって得られた戦利品のすべてをモハジェリンの中で分配しました。したがって、ハズラット・アブバカルはこう言いました。アンサーの一団よ、神はあなたたちに素晴らしい報酬を与えますように。と、バドル・モエドの遠征。これはヒジラ歴4年の事件です。この遠征の理由は次の通りでした。つまり、アブ・スフィアン・ビン・ハラブがオハドの戦いから戻るとき、彼は来年私たちとあなたたちがバダルス・サファラーという場所で直面し、私たちがそこで戦うと大声で言いました。聖預言者はハズラット・ウマル・ファルークに彼に、はい、インシャッラーと答えるように言いました。したがって、これで人々が分散し、クレーシュが戻ってきました。したがって彼らはこの約束について自分の人々に知らせました。バダルはサファラーの谷とジャールという場所の間に位置するメッカ
とメディナの間の有名な井戸です。バダルはメディナの西150キロに位置しており、この場所で毎年ジカダ月の1日から8日間大きなお祭りが開催されていました。とにかく約束の時間が近づく次第にアブ・ソフィアンは聖預言者に向かって出かけるのをためらうようになりました。彼は恐怖を抱き、決まった時間に聖なる彼に直面したくなかった。アブ・ソフィアンは自分が非常に大きな軍隊を集めているというニュースをメディナの人々に届けるため、かつイスラム教徒をこれによって怖がらせるように、このニュースをアラビアの隅々に広めるために、自分が非常に大きな軍隊を率いてメディナを攻撃する準備をしているかのように示していました。ある伝説によれば、ハズラト・アブ・バカル、そしてまたハズラト・ウマルも聖預言者のもとに来ました。彼らはこう申し上げました。聖なる預言者よ、神は自分の宗教に支配を与え、自分の預言者に名誉を与えるだろう。私たちが人々に約束をしましたので、私たちはそれに反することを望まないのです。彼ら、つまり不信者たちがこれを臆病とみなすだろう。聖なるあなたが約束通りそこに行くべきです。神に誓っています。これは確かに善なることだろうと。聖なる彼はこの気持ちを聞いてとても嬉しくなりました。聖預言者がこのニュース、つまりアブ・ソフィアンなどの軍隊の準備について知ったとき、彼は自分の後にハズラト・アブドゥッラ・ビン・ラワハをメディナのアミールとして任命しました。別の伝説によれば、アブドゥッラ・ビン・ウバイ・ビン・サルールをアミールとして任命したと述べられています。そして自分の旗をハズラト・アリに与え、イスラム教徒たちと一緒にバダルに向かって出発しました。1500人のイスラム教徒が彼に伴っていました。イスラム教徒はバダルという場所で開催されたお祭りで売買し、貿易で大きな利益を受け、そして8日間滞在してメディナへ戻ってきました。つまり、イスラム教徒たちはその開催されたお祭りで取引も行いました。つまり、戦争が起こった場合、それは当然なことだろうが、起こらなければ少なくとも貿易があったはずです。そしてそれはイスラム教徒たちに大きな利益をもたらしました。そしてまた、オホドの戦いの時、アブ・ソフィアンがイスラム教徒に来年再び出会うように挑戦したことについてのさらなる詳細があります。そしてこの詳細はハズラト・ミルザ・バシール・アマドさんによって述べられています。彼はこう述べています。オホドの戦いの後、戦場から帰るときにアブ・ソフィアンは来年バダルという場所で私たちがあなたたちと戦うということをイスラム教徒に挑戦したので、聖預言者はその挑戦を受け入れることを発表したのです。したがって翌年、つまりヒジラ歴4年シャワール月の末頃、聖預言者は1500人のサハバの一団を一緒に連れてメディナを去りました。彼は自分の後にアブドゥッラビン・ウバイをアミールとして任命しました。一方、アブ・スフィアン・ビン・ハラブも2000人のクレーシュの軍隊を率いてメディナを去ったが、オハドでの勝利とそれほどの大軍勢を一緒に連れていたにもかかわらず、彼は心の中で恐れを抱いていた。そしてイスラム教の破壊を切望していたのに、彼は大勢の群衆が形成されない限りイスラム教徒に直面したくありませんでした。したがって彼がまだメッカにいる間に、彼は中立の部族のノエムという名前の人をメディナへ送り、彼がイスラム教徒を威嚇したり嘘をついたりすることによってどうしても彼らが戦争に出るのを止めるように促した。したがってこの人はメディナにやってきて、クレーシュ族の準備と力及び彼らの熱意について誤った話をすることによってメディナに不安の状態を作り出した。したがって一部の意志の弱い人々がこの戦争に参加することを恐れるようになった。しかし聖預言者が出かけるのを主張したとき、彼は自分のスピーチで私たちが不信者たちからの挑戦を受け入れ、この機会に出ることを約束したので、私たちはそれに反することができず、たとえ私一人だけで行かなければならないとしても、私は一人でいて敵と戦うだろうと言いました。したがって人々は恐れが消え去り、そして彼らは非常に熱心かつ献身に聖なる彼と一緒に出るように準備しました。と
にかく聖預言者は1500人のサハバと一緒にメディナから出発しました。そして他方アブ・スフィアンが自分の2000人の兵士たちと一緒にメッカを出発しました。しかし神の能力によりイスラム教徒たちは約束通りバドルに着きましたが、クレーシュの軍隊がわずかな距離まで出てきた後、再びメッカへ戻りました。そしてその詳細は次の通りです。つまりアブ・ソフィアンはノエムが失敗したことについて知ると、彼は心の中で非常に怖くなり、今年は飢饉が激しくなっており、人々が苦難にあっているので、今戦うのが適切ではなく、もっと裕福な時に準備を整えてからメディナを攻撃しようということを自分の軍隊に促しながら、彼らを連れて途中から戻っていきました。イスラム教徒の軍隊は8日間バダルに滞在しました。そしてそこに毎年ズーカダ月の初めにお祭りが開催されていたので、それについて前に語られたように、その間に多くのサハバたちがそのお祭りで貿易し、多くの利益を受けた。したがって彼らはこの8日間の取引によって自分の資本金を2倍にしました。お祭りが終わり、そしてクレーシュの軍隊が来なかった時、聖預言者はバダルから出発し、メディナに戻ってきました。そしてクレーシュはメッカに帰ってメディナを攻撃する準備を整え始めました。この遠征はバダルル・モエドの遠征と呼ばれています。もう一つはヒジラ歴5年シャバン月に行われたバヌ・ムスタリクの遠征です。これについて次のように述べられています。バヌ・ムスタリクはまたムレシの遠征という別の名前もあります。バヌ・ムスタリクはコザー族の支部の一つでした。この部族はある井戸のそばに住んでいて、ムレシと呼ばれていました。これはフォルーから1日の距離にありました。そしてフォルーとメディナの間に96マイルの距離がありました。アラマ・イブネ・イスハークによれば、バヌ・ムスタリクの遠征はヒジラ歴6年に起こったが、ムサ・ビン・ウクバによれば、それはヒジラ歴4年に起こった。そしてワケディは、この遠征がヒジラ歴5年シャバン月に起こったと述べています。ハズラト・ミルザ・バシール・アマツさんは、これをヒジラ歴5年のこととして述べたのです。いずれにせよ、聖預言者はバヌ・ムスタリク族がイスラム教徒を攻撃するつもりであることについて知ったとき、聖預言者はヒジラ歴5年シャバン月に700人のサハバと一緒に彼らに向かって前進しました。聖預言者はハズラト・アブバカルにモハジェリンの旗を与えました。別の伝説によれば、彼はモハジェリンの旗をハズラト・アンマービン・ヤスルに与え、そしてアンサーの旗をハズラト・サードビン・オバダの手に渡したと述べられています。イフクの事件。このことについての詳細は次の通りです。バヌ・ムスタリクの遠征から帰っているとき、ハズラト・アイシャ・ビンテ・ハズラト・アブバカルが偽善者たちによって中傷されました。この事件はイフクという名前で歴史的に知られています。したがって、サヒ・ブハリの中でハズラト・アイシャによって次のような伝説が述べられています。この伝説はすでにアルサハビに関して語られていますが、ここにハズラト・アブバカルに関しても述べる必要があります。聖預言者は旅に出かけるときはいつでも自分の妻たちの間にくじを引いていました。ハズラト・アイシャによるこの伝説でこれが述べられています。そしてくじ引きによって決められたものを彼は一緒に連れて行ったのです。ある遠征の時、聖なる彼は私たちの間でくじを引き、聖なる彼がそれを引いた。そしてハズラト・アイシャは言います。くじ引きで私の名前が出た。私はヒジャブの命令が掲示された後、彼と一緒に行きました。私がネワラで運ばれたり、降ろされたりしていた。私たちは旅を続き、従って聖預言者が遠征を終えて戻りました。そして私たちはメディナの近くに着きました。ある夜、聖なる彼が出発するように発表したので、私が立ち上がった。人々が出発を発表したとき、私は歩いて軍隊を追い抜き、そして自分の用意を済ませた後、ネワラの方に来ました。私が自分の胸に手を触れてみると、私のアスファールの宝石のネックレスが壊れて落ちてしまったことに気づきました。とにかく彼女は言います。私は戻って自分のネックレスを探し始め、その探索によって止められていました。そして私が乗っていたネワラを用意する人々が来て、私のネワラを持ち上げ、私のラクダの上
上に乗せました。彼女は言います。彼らは私がその中にいると思ったのです。なぜならば、当時の女性たちが非常に軽くて、体に肉があんまりついていなく、わずかな食事をとっていたからです。いずれにせよ、私が若い女の子であったので、人々が根藁を持ち上げたとき、その重さを上だと考えなかった。彼らはラクダを立たせ出発しました。そして軍隊が去った後、私は自分のネックレスを見つけました。私は彼らが野営していたところに来たが、そこに誰もいなかった。それから私は自分が泊まっていた場所に行き、彼らが私を見つけない時に私のところに戻ってくるだろうと思った。私がその状態で座っていた時、眠りに落ちたので、私は寝てしまった。サフワン・ビン・モアッタル・ソロミ・ザカワニが軍隊の後ろにいました。彼は朝、私が泊まっていた場所に来て、一人の睡眠中の人の姿を見ました。彼は私の近くに来ました。そして彼はヒジャブの命令が掲示される前に私を見たことがありました。彼がインナリッラを唱えたことによって私は起きました。彼は自分のラクダの足を曲げてラクダを座らせた。ラクダが座った時、私はそれに乗った。そして彼は私の乗り物を連れて去った。したがって魔性後に人々が休息のために宿営していた時、私たちは軍隊に到達しました。それから滅びるべきものは滅びた。そしてこのイフクマリ教義を始めたのはアブドゥッラビン・オバイビン・サルールでした。私たちがメディナに着いた後、私はそこで1ヶ月間病気になっていた。そして人々は重症者たちの話に耳を傾けていた。そして病気の間、私がそれ以前聖預言者によって示されていたほどの優しさを見なかったということは私を心配させていました。私が病気になった時、聖預言者は中に入り、サラムを言ってから、あなたの具合はどうですかと尋ねていました。私はその事件、つまりイフクについて何も知らなかったのです。したがって、私が弱くなった時、私とミスターは私たちのお手洗いの場所であるマナーシの方に行きました。私たちは夜間だけ出かけていました。つまり夜を待っていました。そしてこれは私たちが家の近くにトイレを作る前のことでした。当時家の中でトイレはありませんでした。とにかく彼女は言います。それ以前私たちの状態は排便のために森の中へまたは野外に出かけていた昔のアラビア人の状態と同じでした。私とミスタービンでアブロハムの2人が行きました。私たちが歩いていた時、彼女は自分の巻物に引っかかった。そして彼女はミスターが滅びたと言いました。私は彼女に向かって、あなたは何と悪いことを言ったのですか？あなたはバダルに参加した人を罵倒していますか？と言いました。そこで彼女はこう答えた。ああ、無邪気な女の子よ。あなたは人々が語っていることを聞いていないのですか？と従って彼女は中傷する人々について私に話した。そのため私の病気はさらに増えた。それから私が家に帰ってきた時、聖預言者は私に挨拶し、そして彼はあなたの具合はどうですかと尋ねました。私は私に自分の両親の家に行くことを許可してくださいと申し上げました。ハズラト・アイシャは言います。私は両親の家に行くように許可を求めた。その時、私は彼らの両方、つまり自分の両親によってこのニュースについて確認したかったのです。したがって、聖預言者は私に許可を与えました。私が両親のところに来た時、私は母親に人々が何を話しているかと尋ねました。彼女はこう答えました。私の娘よ、この問題によって自分に負担をかけないでください。神に誓っています。誰かの男は自分が愛する美しい女性を持ち、そして同時にその夫が別の妻もいる場合、その女性が非難されることは珍しいことではないと。私は神は聖なり、人々がこのような噂を広めているのかと言いました。彼女、つまりハズラト・アイシャは語ります。私はその夜を過ごしましたが、朝になるまで私の涙が止まらず、私は少しも眠れなかった。朝になった時、聖預言者はハズラト・アリとハズラト・ウサマ・ビン・ゼイドを呼び出しました。刑事が遅くなったため、聖なる彼は自分の妻を離婚することについて彼ら2人と相談したかったのです。ハズラト・ウサマに関する限り、彼は聖預言者がハズラト・アイシャとどのような関係を
持っているかをしていたので、彼は自分がしていることに従って相談を述べました。そしてハザラト・アイシャについてもまた、彼女が誠実で高潔な女性だということを知っていただろう。とにかくハザラト・ウサマはこう申し上げました。聖なる預言者よ、彼女はあなたの妻であり、そして神に誓っています。私たちは善だけをしていると。そしてハザラト・アリに関する限り、彼はこう申し上げました。聖なる預言者よ、神はあなたに難儀を与えていません。彼女以外にも多くの女性がいます。そしてまた、使用人であるこの女性に尋ねてみてください。彼女はあなたに真実を語るだろうと。そこで聖預言者はバリーラを呼び出して、バリーラよ、あなたは何か疑わしいことを見たのかと尋ねました。バリーラはこう申し上げました。あなたに真理を携えて使わした主に誓っています。私が彼女の中に短所として考えられるものを見出したのは、彼女が若い女の子であり、こねた小麦粉を置き放しにして寝てしまうので、ヤギがやってきてそれを食べてしまうということを除いて何もありませんと。したがって同じ日に聖預言者は立ち上がり、アブドゥッラビン・ウバイビン・サルールについて弁解を求めた。聖預言者はこう言いました。私の家族について彼の抽象が私に知らされた人に対して誰が私の言い訳を受け入れるでしょうか。神に誓っています。私は自分の家族について善以外に何も知りません。そして人々が語ったものに関する限り、私はその人の言葉に善がある以外何も知らず、そして彼は私と一緒にいる以外に私の家族に来たことがないと。そこでハズラト・サード・ビン・モアーズが立ち上がってこう申し上げました。聖なる預言者よ、神に誓って言います。私はあなたの弁解を受け入れるだろう。もしそのような人がオース族のものであったならば、私たちは彼の首を切り落とし、そしてもし彼が私たちの同胞のハズラ族の中からあったならば、私たちはあなたの命令に従って行動するだろうと。そこでハズラ族の首長であったハズラト・サード・ビン・オバダが立ち上がった。彼はその前善良な人でしたが、プライドによって促されたので、彼はこう言いました。あなたが間違っている。神に違っています。あなたたちが彼を殺すことはできず、あなたたちがその力も持っていないと。つまり部族はお互いに衝突した。ハズラト・ウサイド・ビン・ホザイルが立ち上がってこう言いました。あなたたちが間違ったことを言ったのです。神に誓っています。私たちは確かに彼を殺すだろう。あなたが偽善者であり、偽善者たちに代わって論争するのだと。そこでオースとハズラジの両方の部族も激怒したので、彼らは戦う準備をしました。そして聖預言者は説教団に言いました。聖なるからは下に降りてきて彼らを冷静させた。したがって彼らは静かになり、そして聖なる彼も静かになりました。ハズラト・アイシャは言います。私は一日中泣いていました。彼女はこの事件について知るようになったが、ハズラト・アイシャは言います。起こっていたことがそのまま起こり続けたが、実際私が一日中泣いていて、涙も止まらず、寝ることもできなかった。私の両親は私に来ました。私が2晩1日まで泣き続けたので、私は自分がそのような嘆きによって滅びてしまうと思った。彼ら2人、つまりハズラト・アイシャの両親が私のそばに座っていて、私が泣いていた時、一人のアンサールの女性が中に入ってくるように許可を求めた。私は彼女に許可を与え、そして彼女が座って私と一緒に泣き始めた。私がこの状態であった時、聖預言者は入ってきて座りました。私について語られたことが言われて以来、聖なる彼が私のそばに座ったことはなかった。そして聖なる彼は1ヶ月間そのようなやり方を採用し、私の問題に関して彼に啓示が下されたこともありませんでした。ハズラト・アイシャは言います。聖預言者はタシャフドを唱えた後こう言いました。アイシャよ、あなたについてこのようなことが私に届いたのです。あなたが無実であった場合、神はきっとあなたの無実を示すだろう。しかし、あなたが何らかの過ちを犯した場合、アッラに許しを求め、彼の身元で介護するべきです。なぜならば、人が自分の罪を告白し、それから介護するならば、神も憐れみを持って人を扱うからだと。聖預言者が自分の言うことを終えた
とき、私の涙が止まり、従って私はそれらの遺跡さえ感じていなかった。私は父親、つまりハズラト・アブーバカルに向かって、私に代わって聖預言者に答えるように言いました。彼は神に誓って言います。私は自分が聖預言者に何を言うべきかを知らないと言いました。それから私は母親に向かって、あなたが私に代わって聖預言者によって言われたことに答えてくださいと言いました。彼女は神に誓って言います。私は自分が聖預言者に何を言うべきかを知らないと答えた。ハズラト・アイシャは言います。私は若い女の子であり、それほどコラーンを精通していたこともなかったので、私はこう言いました。神に誓って言います。あなたたちは人々が語っていることを聞いて、それをあなたの心の中に留め、それを正しいと思っていることを私は知っています。そして今、私は自分が無罪であるとあなたたちに言うならば、そして私が実際に無罪であることを神が知っているのに、あなたたちは私を信じないだろう。そして私があなたたちの前で何かを告白するならば、神が私が無罪であることを知っているのに、あなたたちは私を信じるだろう。私は自分自身とあなたの霊をヨセフの父親がファサブルンジャミール、ワッラフルムスタアーノアラマタセフォンを言ったことを除いて見出しません。すなわち、従って最善なる忍耐のみは私にとって適切である。そしてあなたたちが説明することに対して、アッラーにこそ助けを求めることができ、そして彼にこそ助けが求められるだろうと。それから私はベッドで自分の向きを変えた。そして私は神が私の無実を示すということを望んでいました。しかし、神に誓って言います。彼が私について啓示を下すということを私は考えていなかったのです。私はコラーンの中で自分の問題に言及されるということに対して自分自身を非常に劣っていると考えていた。しかし、私は聖預言者が睡眠中にアッラーによって私の無実が示される夢などを見ることを望んでいました。神に誓って言います。聖なる彼が自分の座っている場所を離れず、そして世の人々の誰もが外に出かけないうちに聖なる彼に啓示が下され、聖なる彼が啓示の時と同じような厳粛な状態に克服された。したがって寒い日に彼の汗は春秋のように滴り落ちていました。聖預言者からその状態が離れ去った時、彼は微笑んでいました。そして彼が最初に言ったのは、アシャよ、アッラーがあなたの無実を示したので、アッラーの栄光を称えなさいということでした。そして私の母は私に向かって立ち上がって聖預言者のそばに行ってくださいと言いました。私はいいえ、私は聖なる彼のそばに行かず、アッラー以外に誰の栄光も称えないだろうと答えました。したがってアッラーは次のような啓示を下しました。インナッラジーナジャーウビルフケウスバトンミン、すなわち確かに大きな抽象を捏造したものはあなたたちの中の一団である。神が私の無実においてこれを掲示したとき、ハズラト・アブーバカル・シッディーク、つまりハズラト・アイシャの父親であるハズラト・アブーバカル・シッディークは近親者のためにミスタビン・アササを扶養していました。ハズラト・アブーバカルは神に誓って言います。彼がハズラト・アイシャについてそれを言ったため、私はミスタを決して扶養しないだろうと言いました。そこで神は次のように啓示を下しました。わやたれウルルファズレミンコンワサアンヨトウルルコルバワルマサキーナワルモハジェリーナフィサビリラワルヤフワルヤスファフアラトヒブナヤフェララホラコワッラホガフールラヒム。すなわちあなたたちの中の裕福で財力のある者たちは近親の者、貧者並びアッラーの道にかけて移住する人々に何も施さないことを誓ってはいけない。そして彼らは寛容に取り計らい多めに見るべきである。あなたたちはアッラーがあなたたちを許すことを望まないのか。そしてアッラーは寛大にして慈悲深くします。そこでハズラト・アブーバカルは神に誓って言います。私は神が私を許してくれることを間違いなく込むと言いました。したがって彼は再びミスターに与え始めました。つまりハズラト・アブーバカルが扶
扶養していたことを再び続けました。そしてまた、聖預言者はハズラト・ゼイナブ・ビント・ジャハシに私の問題について尋ねていました。つまり、ハズラト・アイシャは聖なる彼が私の問題についてハズラト・ゼイナブに尋ねていたと語ります。したがって聖なる彼はゼイナブに向かって、ゼイナブよ、あなたが何を知っているか、つまり、ハズラト・アイシャについてあなたの意見は何ですかと尋ねました。彼女はこう申し上げました。聖なる預言者よ、私の聴覚と視覚は完璧であり、神に誓っています。私は彼女の中に善だけを見たのだと、ハズラト・アイシャは言います。さて、これは私と対立していた同じゼイナブでありましたが、彼女の誠実さのために神が彼女を救ったと、これは長い伝説です。ハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。神は介護や許しを追い求めることや祈りや慈善によって戒めの予言を履行するのを避けるということが彼の道徳に含まれています。同様に彼は人間にも同じ道徳を教えたのです。例えば、聖クランやハディスによって証明されたように、偽善者たちが全くの悪意からハズラト・アイシャを不真実に中傷したことの議論に何人かの素朴な性質のサハバも加わったのです。同じようなサハビである一人がハズラト・アブバカルの家から2回の食事を与えられていました。彼のこの過ちに対してハズラト・アブバカルは戒めとして誓いを立て、自分が彼に食事を決して与えないということを誓約しました。そこで次の説が掲示されました。ワルヤフワルヤスファフアラトヒブナンヤフィラッラホラクンワッラホガフールラヒム。したがってハズラト・アブバカルは自分の誓約を破り、食事を与え続けました。ハズラト・マシーヘ・マウドは述べます。だからこそ、戒めのためになされた誓約を破ることが道徳に含まれるというのは、イスラムの道徳の一部であります。例えば、誰かが自分の使用人に関して自分が必ず彼を靴で50回打つということを誓った愛、その人の介護と平服によって彼を許すことは神の道徳を実施するためのイスラム教の慣例であります。しかし、約束を破ることが許されていません。約束を破った場合、救問されるが、戒めの誓約を破った場合は、そういうことはありません。何が約束であるか、何が戒めの誓約であるかは別の課題であり、そしてそれについて前にも語られたことがあります。とにかく、今ヒジラ歴5年シャワル月に起こったアハザーブの遠征についての言及です。これはメッカのクレーシュ族とイスラム教徒の間の3番目の大きな遠征でした。これはまた堀の戦いと呼ばれることもあります。この遠征はヒジラ歴5年シャワル月に起こった。この時、クレーシュ族ヘーバルのユダヤ人並びに多くのグループが目をなしてメディナへ行進したので、これはアハザーブという名前で、つまりアハザーブの遠征で聖クランに記載されています。聖預言者がユダヤ人のバヌナジール族を追放したとき、彼らはヘバルへ移動しました。彼らの後期で偉大な人々の数人がメッカに行き、彼らはクレーシュを集め、聖預言者と戦うことを促した。彼らはクレーシュと合意を結び、そして全ての人が聖なる彼と戦うことに同意しました。そして彼らはこのことのために時間を決めた。バヌナジールのそれらの人々はクレーシュから去ってガトファンとソレム族に行きました。そして彼らとも同じような条約を結びました。それからその人々は彼らを去っていきました。クレーシュが準備し、様々な部族及び自分と同盟を結んだアラビア人たちを集めたとき、それは4000人になりました。彼らの首長はアブ・スフィアン・ビン・ハラブでした。途中で他の部族の人々もその軍隊に加わったので、そのようにしてその軍隊の総数は1万人に達した。聖預言者にそれらの人々がメッカを出発したというニュースが届いたとき、なる彼は敬虔なサハバを呼びして、敵についてのニュースをそれらのサハバに伝え、この問題に関して彼らと相談しました。そこでハズラト・サルマン・ファーシは堀を提案し、イスラム教徒はそれに同意しました。聖預言者の時代、メッカの北側は空いていたが、他の3つの側には敵が
が通り抜けることができない家屋やヤシの果樹園がありました。したがって空いている側に堀を掘って町を守るように決定された。聖預言者は3000人のイスラム教徒と一緒に塹壕を掘り始めました。イスラム教徒たちを奨励するために聖預言者自身が他のイスラム教徒に加わって塹壕を掘る仕事をしていました。この塹壕は6日間で掘られました。この堀の長さは約6000ヤードまたは約 3.5 マイルでした。ハズラット・アブバカルは聖預言者と一緒になっていました。塹壕を掘っている間にハズラット・アブバカルは自分の服で土を運び、塹壕の掘削の仕事が決まった時間内に早く完了されるために、彼は他のサハバと一緒に塹壕を掘るために働いていました。塹壕の掘削において、どのイスラム教徒も欠席せず、ハズラット・アブバカルとハズラット・オマルがバスケットを見つけない時に、彼らは急いで自分の服で土を運んでいました。そしてまた彼ら二人は仕事の時でも、そして休息の時でも、行動する時でもお互いを離れていなかった。聖預言者は塹壕を掘るのに一生懸命働き、クワを使ったり、シャベルを使って土を集めたり、カゴで土を運んだりしていました。ある日、聖なる彼が非常に疲れたので、聖なる彼は座りました。彼が自分の左側の岩にもたれかかった時、聖なる彼は眠りに落ちました。したがって、ハズラット・アブバカルとハズラット・オマルは彼のそばに立ち、人々が聖なる彼を起こしてしまわないように、彼らが聖なる彼のそばを通りかかるのを禁じていました。クレッシュ族と彼らの支持者たちの1万人の軍隊がメディナのイスラム教徒を包囲したとき、ハズラット・アブバカルはその包囲中の時にイスラム教徒の軍隊の一部を指導していました。後ほど、ハズラット・アブバカルが指導した場所でモスクが建てられ、それはマスジド・シッディークと呼ばれていました。この言及はインシャラ次回にも続きます。今、私は何人かの亡くなった人々に言及するつもりです。それらの最初の言及は、ムkhタール・アヘマド・ゴンドルさんの妻であるムバラカ・ベガムさんについてです。彼女は1月11日、93歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジオン。彼女はハラット・マシーヘ・マウドのサハビであるチョドリ・ゴラム・モハンマド・ゴンドルさんの義理の娘でした。非常に興味深くジャマーに奉仕していました。彼女の田舎であるチャク99シャマリのラジナ会長を務めたこともありました。断食や礼拝を遵守し、誠実で貧しい人々に気を使い、献身な女性でした。生涯子供たちと大人に聖コランを教える名誉を受けました。個人はワシヤツ制度に関与していました。生存者には息子5人と娘3人が含まれています。シエラレオネでのムラビーシルサラであるイフタハール・アヘマド・ゴンダルさんは彼女の息子でした。そしてムラビーシルサラであるファバード・アヘマドさんの祖母でした。彼らに加えて彼女の家族の中で孫たちのうち他のムラビーたちや生涯を捧げた人々もいます。神は個人を許しと憐れみで扱い、彼女の子孫のための彼女の祈りを受け入れてくださいますように。2番目の言及はミール・アブドゥル・ワヒードさんについてです。彼は1月11日と12日の間の夜亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジオン。彼は58歳でした。ハズラット・カリファトル・ムシー・アワルの時代、1911年に中世の誓いを立てた彼のひいおじいさんであるミール・モハンマディンさんを通して彼の家族にアハマディヤが確立されました。彼は家族の中で唯一のアハマディでした。同様に母方の側から彼の母方の祖父であるバンノ出身ハズラット・シェイク・アラバクシさんを通してアハマディヤが確立されました。アブドゥル・ワヒドさんの祖父の名前はアブドゥル・カリームさんでした。彼は説教がとても好きだったので、彼の祖父はペシャワルでモルビー・アブドゥル・カリームさんの名前で知られていました。彼は個人的な読書をたくさんしており、自分の図書館も作りました。1974年にハズラット・カリファトル・ムシー・サレスの指導の下で代表団が議会に出席したとき、必要であったいくつかの珍しい本が彼の図書館から見つかりました。これは彼の義理の兄弟によって伝えられています。2020年9月9日、ミール・アブドゥル・ワヒの家族に対して預言者冒涜の誤った非難をつけられ、295C の下で起訴が登録されました。そして、モッラたちと人々
人が彼の家を包囲しましたが、警察は何とかして彼をそこから連れ出してラバルピンディに送った。数日後、ラバルピンディで警察は夜に彼の家を襲撃し、彼の息子のアブドゥル・マジードを逮捕しました。神はミール・アブドゥル・ワヒードさんに息子2人と娘1人を授けた。先ほど言及された彼の息子のアブドゥル・マジードさんが逮捕された後、神の道における主人になっています。彼の父親が亡くなった時、彼は刑務所にいて出席できなかった。神は個人を許しで扱い、彼の生存者たちに忍耐と勇気を与え、そして投獄されている彼の約20歳である息子の解放の手段も早くもたらしますように。3番目の言及はアメリカのセイヤド・バカーレマツさんについてです。彼は1月17日58歳で心臓発作によって亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジウン。バカーレマツカンさんの妻はハズラト・ミルザ・バシーレマツさんの娘にあったひ孫、つまり彼の娘の孫であり、そしてハズラト・ミルザ・シャリーフ・エマツさんの孫です。この観点から彼はハズラト・マシーヘ・マウドの家族に属しています。つまりこの家族の中でシャーさんの家の人と結婚しています。彼の妻のシャジヤ・ハンは述べます。ハズラト・カリファトル・マシー・アル・ラベはこの結婚相手を選ぶために私にドアをするように言いました。そして私が祈った後同意したので、ハズラト・カリファトル・マシー・ラベはこの結婚相手を容認しました。つまりハズラト・カリファトル・マシー・アル・ラベがこの結婚を決めたのです。彼女は述べます。33年間の結婚生活の間、ワカールさんは私の指を掴んで私を導きました。すべてのニーズと欲求に気を使っていました。比類のない父親でした。自分自身のために何もせず素朴な人でした。彼は自分のための欲望を何も持っていなかったし、もしあったとしても家族のためにそれを犠牲にしました。彼は言います。私にとって最も美しい日は彼が誇りを持って誰かにこのように言った時でした。私がモスクに行く場合、私は自分の制約を改めて宣言することができます。そして私にとってこの制約を遵守する以上重要なものは何もありません。私はこの制約のために全てのものを犠牲にすることができると。そしてこれらは単なる言葉ではありません。私自身がそれを目撃し、かつ彼が厳しい試練にあった時に彼がこの制約を遵守したことを私は知っています。そして自分が宣言し続けてきた世俗に対して宗教を優先するという制約を成就し、そのためにいかなる関係も気にしなかった。ヒラファへの従順から逸脱したことは決してありませんでした。彼女は言います。彼は私たちの義務が服従することであると思って、自分が理解できなかったことがある場合さえ服従していました。非常に感謝深い性質を持っていました。そして彼女は言います。私にもそれを促していました。金銭的な犠牲を無視したことは決してなかった。ジャメア・アハマディア・カナダからシャヒドの学位を取得して、現在ムラビセルツラである彼の息子のセイヤド・アディル・エハマドは述べます。神の恩寵によって私の父親は単純で献身な人でした。自分自身のことを心配せず、常に全ての子供たちや母親のニーズに気を使っていました。何か良いものを自分自身のために買うことはなかった。むしろ多くの場合、自分自身のために費やすことを思い出させなければなりませんでした。ムラビーたちとジャマートの組織を非常に尊重していました。ハズラト・ミルザ・バシーレマさんの娘にあった孫で、ハズラト・ナワーブ・ムバルカ・ベガムさんの孫である彼の義父のマフムード・アマド・カンさんは述べます。ワカール、つまり彼の義理の息子は非常に高い道徳の人であり、おもてなしでした。彼は言います。何人のゲストが来ても、彼に何が起こったとしても、私は彼が眉を潜めたのを見たことはありませんでした。そしてまた彼は述べます。私は覚えていますが、最初に私たちは自分の息子のアディルの人生における不注意のために彼をしばしば忠告していたが、アディルが生涯を捧げた後、アディルの態度は全く変わりました。そしてこの同じ子供が彼らみんなの最愛のものになり、みんなが彼を非常に尊敬し始めた。アブダビの元アミール・ジャマーであるモニール・エマドさんは述べます。ワカールさんは家族と一緒にアブダビで勤めていました。その間、そこで彼
らと家庭的な関係もありました。彼は専門家であり、銀行で働いていた銀行家でした。素朴な性質と社交的であることは彼の特徴でした。ジャマートの組織やシステムに深いつながりを持っていました。ヘラへの極度の愛と従順の精神を持っていました。彼は述べます。彼はアメリカに移動するまで自分の住まいを心よくジャマートのニーズのために提供し、それが金曜礼や他の集会のために使用されていました。彼はまたジャマートの内部会計検査官を務める機会も得ました。同様にサイエド・ハシム・アクバルも述べています。つまり私は彼と一緒に働いたことがあり、常に彼を社交的な人かつ人類に奉仕する精神に満ちた人として見出しました。神は彼を許しと憐れみで扱い、彼の子供たちも善行を行うことができるのを助け、そしてまたあの子供たちのための彼の祈りも受け入れてくださいますように。礼拝の後、私はこれらすべてのジャナザ礼拝を指導します。インシャアッラ。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر